やっほー、こんにちは。僕、そらたん。これからどっちが省エネクイズを始めるよ。みんな頑張るたん。 A か B か節約金額が大きいと思う方を答えてね。節約金額が大きいのはどっちたん？ A、冷蔵庫の設定を中や弱にする。 B、テレビを見ていないときは消す。答えだと思う方を選んでね。どっちかな？答えは A たん。冷蔵庫の設定を中や弱にするの方が節約金額が大きいね。おうちの人とやってみるたん。またチャレンジしてね。バイバイ。